マネーラディオ。ジョバラットマリーンズの菊池陸です。2年目のピッチャーをやっています。そうですね、趣味は筋トレです。ムキムキになりたいです。マスコットのズーちゃんと仲良くさせてもらっていて、普段はそうする、今日羽のツヤいいねとか、なんかズーちゃんよサウナ行くらしいんで、なんかサウナどんぐらい入んのとか、なんかサラダチキンになったりしないのとか、ちょっと怖いんですけど、なんかその辺はギリギリなんかならない程度に入ってるらしいです。はい。いつもは選手2人でお送りすることが多いマリーンズマンデーラジオですが、今回は完全に僕が一人で喋ってお送りしていきたいと思います。というわけでこの番組は野球の話は一切なし、ゲストもなしですが、僕のトークで頑張ってやっていきますので、楽しんでいただければと思います。マリーンズマンデーラジオ。さて、今回は僕が一人でひたすら喋り続けてもいいのですが、せっかくなのでこんな企画をやっちゃいたいと思います。題してドラマ菊池陸物語の配役をマリーンズの選手で考えよう。はい。ということで、マリーンズに入団して2年が経ちましたが、マリーンズの選手たちの性格や特徴がなんとなく分かりつつある僕菊池が、菊池陸物語というドラマを作るとして、誰が父親が役が良くて、誰が妹、誰が親友とか、なんかそういったことを決めて、勝手に僕の独断と偏見で、決めていきたいなと思います。で、今僕の前には某有名、家族、お茶の間の人気な家族の家系図のようなものが、ありまして、はい、みんな魚の名前のやつですね。はい、あれが今僕の前にあるんですけど、これを僕の中でちょっと決めていきたいなと思いまして、まずは父親役から決めていきたいなと思うんですけど、父親役はちょっと最近加入して、いいピッチングを続けてくれているダラスさん、ダラス・カイケルさん、この人が本当にもうなんか冗談も交えて喋ってくれるんですけど、すごいチームに溶け込むのも早くて、で、こう聞きたいことがあればこう親切にすごい教えてくれますし、最近で言えば、小島さんもいろいろ教えてもらって、こう試合で使ってみてっていうようなことがあったと思うんですけど、年齢もすごいいわゆるベテランって呼ばれるような年齢で入ってきて、こうメジャーリーガーとして第一線で活躍されてて、やっぱこう持ってる情報っていうのもすごく多いですし、知識もたくさんあって、みんなを支えてくれるような感じがあるんで、父親役はダラスさんでいきたいなと思います。ここにダラスさんって書いておきますね。はい、父親役ダラスさん、はい、ね、こんな計1本とかじゃないんですけど、本当はねダラスさんということで、はい、ね、じゃあ次母親役を決めていきたいと思うんですけど、ちょっとこれは美馬さんかなっていうのがちょっと僕の中でこうパッと出てきて、美馬さん、僕のイメージはすごいなんかみんなの会話をちょっと一歩引いたところで見て、こうニコニコ笑ってくれているような、こう僕のなんか普段見てる美馬さんがあって、でこうなんかちょこちょこっと美馬さんも話入ってくれたり、なんかこういつもニコニコして優しい目で見てくれている、なんか本当ピッチャーの最年長ですし、一歩引いて優しい感じで引っ張ってくれる、そんな美馬さんが、母親役
になってもらいたいなと思いますね。これ書いておきますからね、ニーマさんって。ニーマさん、はい、ね。じゃあ次、兄姉役、上の兄弟か。これ難しいですね。あー、わかりました。これ天さんですね、西村貴弘さん。西村さんはね、ほんともう去年僕と同じ、まあ同期というか、こうマリーンズ同期っていうことで、オープン戦で僕が登板しに行った時に西村さんがもう合流されてて、もうなんかロッカーで喋ってすぐ仲良く接してくれて、でそうですね、例えばこうファームでいいピッチングした時とかはナイスピッチングって言ってくださったこともありますし、誕生日の時にはやっぱその時はこう1軍と2軍で離れてたので、せめてもっていうことで LINE でドリンクチケットみたいなのもくださったりとかして、こうなんかいいお兄ちゃんっていう感じ、優しいお兄ちゃんっていう感じもあって、でまあなんかたまにふざけていろいろこう話したりもするので、西村さんがいいんじゃないかなと思いますね。じゃあ次、下の兄弟、弟妹役。下の兄弟か、誰がいいですかね。わかりました、金田優太ですね。これはね、同期入団の金田にしたいと思います。選んだ理由としては、よく言えば人懐っこい、あのまあ悪く言うとクソガキなんですよね、彼だって。あのおいリクとか元気してんのとか結構そんな感じで言ってきて、おい先輩やぞみたいな感じで笑い合ったりとかして、まあなんかちょっと可愛げのある、はい、そんな同期の後輩なんで、ちょっと下の兄弟は金田を選ばせてもらいました。はい、金田はこんなもんでいいです、はい、次、親友役。親友役ですよ、これ。親友ってなると横山ですね、やっぱ。横山もなんかマリーンズプロフィールみたいなんで、こう相棒菊池さんということで、僭越ながら僕を選んでもらって、でよくご飯も行きますし仲良くさせてもらってて、はい、で横山もすごいあの人懐っこい、なんか犬みたいな性格をしてて、横山結構みんな先輩方の懐入っていくのがあの上手だなっていう感じもあって、すごい可愛いやつなんで、いつもニコニコしてますし、はい、なんかね目もクリッとしててね、なんかちょっと後輩感あふれるやつなんで、僕はもうすごい仲良くさせてもらってるんで親友っていうことで、はい、なんかね菊池野球しようぜって誘ってきそうな、ね、あのアニメのね、いきなりドアガラガラっと開けて野球しようぜっつって誘ってくれそうな感じが横山にはあるんで、はい、現実だったらね、お飯行きましょうよって言ってくるんで、やっぱこいつですね、はい、横山にしたいと思います。今回の担当は菊池陸です、MC ゆいさんを心に宿らせて、ちょっとマリーンズマンデーラディオ。じゃあ次はヒロイン役、彼女にするならみたいな雰囲気で決めていくんですけど、そんな素敵な人がマリーンズにいるのでしょうかということでね、これね CC さんですCC メルセデスさんです。これね、間違った、こっちか、はい、まあね、間違ってペット役に CC さんって書こうとしてしまいましたけど、ヒロイン役ですね、はい、ヒ
ヒロイン役 CC さんです。これなんでかっていうとね、 CC さん本当にもうとにかく穏やかで優しい CC さん、多分いつも見てるファンの皆さんも CC さんの顔見たら分かると思うんですけど、めちゃくちゃ穏やか、すごくいい人、もう本当に。で前にね巨人でやってたっていうこともあって、日本の野球にも慣れてますし、雰囲気もすごい分かってますし、日本語もたくさん喋ってますし、今日ピッチン、明日、明後日とか、月曜休み、火曜ピッチン、水曜ゲームみたいな感じで、もう基本的な会話通訳さんなしで、できますし、はい。で CC さんなんでヒロイン役かっていうと、もう奥さんへの愛が溢れてます。本当そういう役になってくれたらすごい僕のことを大事にしてくれそうな、で僕も大事にしたくなるような、なんかそんなこう雰囲気を CC さん持ってるんで、はい、ちょっとヒロイン役には CC さんを選ばせてもらいました。ということでね、最後ペット役です。これ一番楽しみにしてました、ペット役。これね、います、高野修太です。はい、先輩ですけどね、同期の先輩ですけど、高野って書いておきますからね。はい、これねスッと入ってくるんですよね。高野さんってこうやっぱ後輩も高野さん優しいんで、すごい高卒1年目の後輩の子とかでもすごいフランクに話せますし、多分後輩たちも高野さんすごい喋りやすくていいなと思ってるんじゃないかなと思いますし、なんかペットってね、なんかこう可愛がるペットっていうよりはいじるペット、ちょっかいかける、ちょっとウィーウィーとかやりたくなる感じのペットっていうことで、なんかこうね、自由にさせといて、僕の気が向いた時にちょっとちょっかいかけてみたいな、そんな感じで高野です。はい、ペット役ね、はい、でっかい鈴つけて高野です。というわけで、配役が決まりました。イエーイ、ね、僕の独断と偏見だけでとにかく決めていきました。ポイントは僕のやりやすいところで、心地の良さそうなところでちょっと決めさせてもらいましたね。はい、そうですね。でこの配役のドラマ菊池陸物語はどんなストーリーになりそうかっていうところで、どんなストーリー、これどんなストーリーになりそうですか。ダメかこれ、一人でやってるから。どんなストーリーですかねこれ。いやでも昔ながらの日本の家庭ってこうだよねみたいな、もう本当某アニメのような雰囲気を感じさせてくれるようなストーリーになるんじゃないかなって思ってますね。はい、やっぱ渾身の配役は父役母役ですね、あとペット。はい、この辺バチッとハマってますね。以上ドラマ菊池陸物語の配役をマリーンズの選手で考えようでした。菊池陸がお送りしてきましたマリーンズマンデーラディオ、エンディングです。感想は本当に難しいですね。やっぱラジオは耳で楽しんでいろいろ想像してっていうのが醍醐味なので、やっぱ無音の時間を作ってしまう僕がとにかく喋り続けるっていうのはすごいやっぱ大変だなと思いますし、
ラジオやってるこう俳優だったり女優の方とかっていうのはやっぱすごいなっていうふうに思いましたね。はい、主に家族構成を考えましたが、この選手はこんな役かもといった選手はということで、この選手はこんな役かも、どうですかね。ああ、古谷拓郎という僕の同級生の選手がいるんですけど、この拓郎も親友役で入ってもらおうか迷った選手で、拓郎はすごいなんかこういつもニコニコしてて、なんかちょっとふわっとしてて、こうあまりトゲのない優しい選手なので、拓郎、古谷拓郎も親友役にするならすごいいいんじゃないかなというふうに思いました。次にホストをやる選手がいたらアドバイスをお願いします。もう恥ずかしがらずに吹っ切ることですね。はい、これもう恥ずかしがってしまったら何も喋れないですし、やっぱ負けなので、あの全身全霊で全力でやってもらえたらいいんじゃないかなと思いました。次回の配信情報は千葉ロッテマリーンズの公式 SNS で発信します。配信まで楽しみにしていてください。また千葉ロッテマリーンズの公式 SNS ではこのラジオの感想や僕たち選手に聞きたいことを募集しています。ぜひチェックしてみてください。ここまでのお相手は千葉ロッテマリーンズの菊池陸でした。